さい。南米の笛で日本の曲はどうだったでしょうか。最高。今度は賑やかな曲、マリポーサという曲になります。これは小学校なんかでアンデスのあるという曲で音楽の教科書も載ってる曲なんで、ご存知の方もいるかと思います。この曲はちょっと手伝って、皆さんちょっと手伝ってください。中に歌が出てきまして、説明をお願いできます。途中でですね、アルソデラスマトラカっていう部分が出ます。まあ、わかりますけど、コンコンラスマお前やれ。コンラスバロス、コンロスタコ。こうありますから、ぜひ。途中で見てれば、これと、これですから。あと平均。足踏みするとき床がだいぶ傷んできて大人数の予算で入り込みそうなんで、怪我しないようにお願いします。ではよろしいですか。
ロスタートビバラフェスタコンラスマロコンロスタートビバラフェスタ聞いたことが分かるんじゃないかと思います。今度は、ちなみに今のマリコーサっていうのは蝶々のことですね。ボリビアの曲です。続きまして、アルゼンチンの今度は小鳥という曲を演奏します。セバ